昨日の朝出勤してきたらお店の裏が荒らされていた。タイヤあるやん。うわ、アルミついてへんのかい。ふざけんな、ずらかるぞってなところですか。アルミついてないと売れないからな。これは2階に入ってた事業主が片付けずに置いていったゴミだ。残念だったな。タイヤの買取屋が大事なタイヤを外に置くわけないだろう。とはいえほんまにタイヤ泥棒おるんかと身をもって実感しました。何度も注意喚起してますが、本当に外にタイヤを置かないでください。ゴミみたいなものでもこんな風に狙われます。どうしても外に置くしかない方はこんなワイヤー売ってます。繋いでおくだけでも防げるかもしれません。